リーガルハイ、なんだよあの目、次はお前をぶっ殺すぞってすぐ冗談だよとごまかしてはいたんだけど、うん、まさか中村葵扮する坪倉はやっぱり真犯人だったのかと、うん、これは意外な結末というかですね、うん、まあ匂わせていただけなんで、うん、真実は闇の中なんだけど、うん、結局のところ、うん、裁判においての無罪と無実とは決定的に違うと、はい、証拠不十分だから罪には問えないから無罪とはなっても、うん、本当に殺人を犯していないとは断定できないというのが、うん、まさに今回の結末と。そういうことですね。で、弁護士というのはね、やっぱり依頼された方の味方になるわけですから、うん、そう考えるとね、はい、しっかりと罪を裁くというのは、うん、検察側というか、はい、検事の方がしっかりしなきゃダメと。ある意味弁護士が優秀すぎると殺人鬼を世の中に放ってしまう結果になるっていうこともあると。そうですね。本当に切なく感じてしまったのは、はい、荒垣結衣扮する真由美町子がね、3000万円の借金を作ってまで無罪を勝ち取ったのに、はい、でもそれは裁判に勝っただけで、はい、もし真犯人だったら、はい、彼女が目指すところの世の中の正義っていうことには全く反するわけで、その辺はね、難しいですよね、うん、本当にやったかやってないかっていうのは本人のみですからね、うんうん、まあここらが真実だと思うとね、はい、ちょっと怖くなるというか。そうなんですよね。お気楽に楽しんで見れるリーガルコメディっていう印象だったのに、はい、この最後の展開には本当に驚きで。そうですね、びっくりしましたね。まあそういう意味でもかなり異色で、今後とも目が離せないっていう感じはたっぷり、うん、そうですね。まあ今回もそうなんですけど、完全にそのコミカド弁護士というかコミカド派というか、うん、優勢やったじゃないですか、うんうん、ずっと。でも途中でこうポッと逆転されるような展開があって、あ、うん、その負けるのかなと思ったら、うん、もう一つ交渉こうというか出してきて、うん、もう一度逆転というか、展開もコロコロ変わっていってて、そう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 、ね、そういう部分で言うと見ててドキドキするというか、ああ、そういう部分もあったりしてね。ああ、まあそれとやっぱりさすが堺井雅人。そうですね、うん、あのメリハリがしっかりしてたというか、うん、あの弁護士としてこう問い詰めていくところとね、うん、逆転されてイラッとなってカーッとなってるシーンともね、うんうん、そのメリハリがしっかりしてたんで、まあ、楽しく見れましたけどね。ああ、うん、でそれからね、本当に一途な感じの新米弁護士に扮した荒垣結衣、はい、まあさすがにこういう役どころ2度目ということもあって、うん、まあ板についてるというか。そうですね、うん、でこの2人の取り合わせっていうのが初めてなんだけど、はい、なかなか最初からしっくりきていた。そうですね、特に電車の中での最初の出会いといい、はい、最後の無罪の神を逆さまにこう出してしまうあたりとか、うん、本当にコメディとしてのツボはしっかりと抑えられていたし、はい、でちなみに今回の役どころに関して堺井雅人自身は公式サイトのインタビューで、うん、扱う訴訟は身近なものが多いんですが、なんと最初の案件は殺人でも、殺人事件もいつどこで僕たちが巻き込まれるかわからないですよね、うん、第1話で扱う殺意や他の回で扱われる悪意のようなものは誰の心の中にもあるものです、うん、それを訴訟としてどう扱うか、うん、コミカドたちがどう対処するのかが今回の一つのテーマでもあると思います、はい、そういった意味でも裁判員制度も導入された現在ではすごく身近なドラマなのかなという気もしています、はい、それからコミカドというのは今までにないくらいの早口の役なんですが、実はまず1話で様子を見てみたいというのが本音です。あまりに早すぎたりしても、出来上がって1話全体を見てからもう一度調整したいと思っています、はい、まだ探り探りですね。撮影は2話3話も同時進行していますので、若干1話とは変えてみたりもしています。どちらにしても監督と話し合いながら進めている段階です。ところで、はい、今回はリーガルハイの方にあの方からメールが。ほう、高太郎です。リーガルハイ見ました、うん、私は法学部出身ということもあって、うん、法廷ドラマって大好きなのですが、とても面白かったですね、うん、そしてアメリカドラマにも結構最近弁護士が主人公のドラマが放送されていて、コメディ要素を持ったものが多いです。最近だと弁護士イーライやボストンリーガルなど、昔はアリーマイラブという大ヒットドラマもありましたが、さすが訴訟社会ですね。あと法廷でのやり取りが多かったのですが、それはゲーム、映画化もされましたが、逆転裁判にも似ていますね。第1話で裁判長の横に複数の人が座っていたと思うのですが、それってやはり裁判員ですよね。実は私2年ほど前に裁判員したことがあるのです。裁判員ってやはり素人が多いので、弁護士や検事の意見に結構左右されやすいです。ドラマにも裁判員、それもイケメン好きのおばちゃんが堺井雅人のルックスや詭弁に騙されたりする場面なんかがあったら面白いですね。
ちなみに私が参加した裁判では裁判員になる率って女性の方が多かったです。6人中4人が女性でした。ではリーガルハイも楽しみに拝見させていただきます。裁判員になる人ってほんまにおるんですね。まあ考えてみたら我々にもいつそういう通知が来てもおかしくない。これ国民の義務なんでね。ほんまですね。人さばけるんかな僕がね。もう誰もがそう思うんだけど義務だから。まあまあね。ということはやっぱりリーガルハイなんかを見て、その裁判の真実ね、無罪と無実は違うっていうことも含めて、これいろいろと勉強しておかないと、本当にえらいことになってしまうし、ほんまですね。自分の意見がいろんな意味で大きなことを決めてしまうと。そうですね。そして気になる視聴率、12.2、なかなか微妙なところでね。そうですね。これから上向いていくのか。上向くと思いますよ。弁護士もんやんって言うんでね、こう難しいと思わはるんですけど、まあ結構コメディタッチがいろいろあるんで楽しく見れるんで、数字もグッと上向く。ということでリーガルハイ、これからもしっかりと見届けながら、砲弾の方は隔週ぐらいにしたいと思いますね。